LR ミュージックビデオランキング、はい、行きましょう。1ヶ月間にアップされた動画の再生回数のランキング、制作秘話や裏話なども話していきたいと思います。今回は2019年12月1日から12月31日までにアップされた動画のランキングです。では行きましょう。12月にアップされた音楽動画はこの9作品。ピフックアップアーティスト春、恋のつぼみ、倖田來未カバー、モンデオ越後道中、アジサンボ、ハーモニーオムディメンバー、キンキキッズカバー、366日 HY カバー路上バージョン、ヒロインバックナンバーカバー2019年バージョン、クリスマスソングバックナンバーカバー2019年リメイクバージョン、レイン世界の終わりカバー、虹がかかるよストリートバージョン10オリジナル曲ですね。ナンバー5。さあ、恋のつぼみが、再生回数178回で、5位となりました。この曲は渚に協力してもらいましたね。渚とフミヤと、僕で楽しく撮影をしました。また渚にね、協力してもらいたいと思っています。可愛い服も用意しているようなのでね、またよろしくお願いしたいと思います。ではコメントの方行ってみましょうか。コナンさんですね、素敵な MV でした。最後の振り返り素敵だよ、高評価だよ、ありがとうございます。まあ、この作品でこだわったのが、なぎさが最後振り返るまで顔が見えないというのを、そのドキドキを楽しんでもらおうかなと思って、この動画を作りました。ナンバー4。さあ、4位はクリスマスソングバックナンバーカバー2019年バージョンリメイクということで、まあ、ゆめちゃんの作品ですね。テーマはクリぼっちを楽しもう。まあ、僕も今年クリぼっちだったんですが、まあ、今年のクリスマスは僕もう今から思い出しても覚えてないですね、ほとんど。何してたかとかは。悲しい、クリスマスでした。では、コメントの方行きましょう。清水地さんからのコメントです。こんばんは、清水地です。ゆめちゃん素敵な歌声ですね。ライクさんただの口ばくのような汗。ということでしたが、そうですね、僕はあのゆめちゃんの歌声に合わせて口パクで歌うという、なんていうんですかね、演出っていうんですかね、をやらせてもらいました。クリスマスツリーも、このために、買ったんですが、未だ1月27かな、今なってもクリスマスツリーが、出してあります。ちょっと片付けるのに困っています。では、ということで4位がクリスマスソング、バックナンバーカバー2019年バージョンリメイクでした。ありがとうございました。ナンバー3。はい、ということで3位はプライマリーデイ春オリジナルソングですね。再生回数は195回になります。はい、ということで春もついに音楽配信が始まりましたね。はい、ぜひいい曲ばかりなので皆さん購入していただければと思います。今ね、あの音楽配信もいろいろな形があるので、ストリーミングなどでも聴いていただけたら本当に感謝ですね。はい、そんな春のこの曲プライマリーデイですが、ではコメントの方を読んでいきましょうか。はい、ではとわこはくさんのコメントになります。おはようございます。朝から素敵な歌と映像ありがとうございます。心にグッと染み込んだよ。そしてお誕生日おめでとう、頑張ってね、ということでした。ありがとうございます。そうですね、この曲は、春くんのお誕生日のお祝いとしての、動画にも使わせてもらいました。彼何歳なんですかね、若いですよね。これからどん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 成長して、新潟の音楽シーンを引っ張っていってくれる存在の一人となっていってくれると思いますので、ぜひ、エラーとしてもね、春くんメンバーですのでよろしくお願いします、というところでしょうか。ではこの曲は、第3位プライマリーデイ春オリジナルソング、再生回数は195回でした。僕に今更でも語れる言葉があるんだ。ナンバー2。ピリオドの前には必ず雨が降る。ほら、降ってきたよ。
2位はレイン世界の終わりカバー、再生回数は201回になります。この曲は2000人を直前にアップされました。実は、クリスマスにアップされる予定だったこの作品です。ではコメント読んでいきましょう。ひでみソングさん、セカオはいいですね。ナレーション素敵、優しい歌声ですね。ライクさん、今年はたくさん仲良くしていただいてありがとう。良いお年を。ひでみさん、昨年はお世話になりました。今年もよろしくお願いしますね。この歌はマーキちゃんの、ボーカルですね。とてもいい弾き語りハモリでした。とても2000年前に、心の決断というか、そういうのをもう一度見直すことができたいい歌になったと思ってます。これからもどんどん頑張っていきたいと思いますので、ぜひ、皆さんといい景色を見れたらなと思っています。ということで、2000人直前にアップされた動画にレイン世界の終わりカバー、再生回数は約1回でした。少しお聞きください。虹がかかるよ。最高。みんな、次のステージへ。ナンバーワン。はい、では1位は366日 HY カバー260回ですね。再生回数は、こちらはフロントラインのフミヤ FP による編集での1位になります。初めてじゃないですかね、フミヤくんの作品が1位になるのは。おめでとうございます。ではコメントいきましょう。田中恵子さんからのコメントです。こんばんは。男性が歌う366日素敵ですね。いつも通りの安定歌唱を聞かせていただきました。本当に美声です。素晴らしい歌唱をありがとうございました、ということです。ありがとうございます。そうですね、あの女性の曲を結構クミさんが歌うってことは結構あるんですが、本当にあの原曲の良さもあるんですが、やっぱ男性の人が歌う良さもあるもんですね。僕も本当によくクミさんとやらせてもいただいて思います。あとちょっと余談なのですが、あのクミさんの前に瓶があるんですが、あれ多分クミ君が誕生日にあげたワインだと思うんですよ。なので結構季節感というか、こう時間軸が交互してくる、動画がこれからもあると思いますが、ぜひ冬の動画に T シャツでも許してください。ということで1位は366日 HY カバー、再生回数は260回でした。では少し聞いてください。ではまとめていきましょう。5位、恋のつぼみ、甲田久美カバーリメイク、千尋ちゃんですね、178回。4位、クリスマスソングバックナンバーカバー、ゆめちゃんですね、198回。3位、プライマリーデイ春オリジナル、195回ですね。2位、レイン世界の終わりカバー、マキフロムカイノですです、201回になります。さあ1位は何でしょう。はい、1位は366日 HY カバー、クニさんの作品です。再生回数260回ですね。こちらフミヤ FP の編集による、作品になります。さあ12月を振り返っていきましょう。まあ僕実際12月の作品はそれほど出せないんじゃないかなと思っていたんですが、2000年登録や、クリスマスデーのブーストもあり、結構な作品を出すことができました。ありがたく思っています。そうですね、僕はというと、12月はそうだな、あ、そうですね、あの真島さんという、新潟のアーティストのライブに、新潟市の方へ行かせてもらいましたね。素晴らしい、演奏と、パフォーマンスでした。素晴らしいアーティストでした。そしてその後になりますと、2週間ぐらい風邪をひいてしまって何もできない状況が、続いてしまって、
大変申し訳なかったですね。あの動画制作の方もあのもう一人のフミヤに任せたりしてたので何もできませんでした。本当につらかったですね。そして12月はハルくんの誕生日でもありました。プライマリーデーの方で、誕生日お祝いをさせていただきました。この後2月のラインナップ、まあ今1月なんですけど、この後、2月のラインナップの紹介もありますので、このまま引き続き、見ていただければと思います。それではありがとうございました。ライクでした。ご視聴ありがとうございました。良ければチャンネル登録よろしくお願いします。おすすめ動画はこちらです。